時は秋が深まり、木枯らし一号が吹いた頃、徐々に聖夜の雰囲気が肌に柔らかく差し込む寒風とともにやってきました。町の外では、胃腸色で鮮やかに衣替えされ、落ち着いた雰囲気を堪能することができました。空には薄く白子雲が立冬を感じさせていました。町の一角にクリスマスツリーを売る店がありました。屋根はなく、その敷地は広く、囲む壁が地平線のように見えるぐらいだ。入り口には木製の大きな角がクリスマスの色で着飾れていました。数十本のツリーが規則正しく整列されている中、ひときわ背の高い高貴な容姿を持つツリーと、大きく枝が横に広がった大地に力強く立つツリーと、そして他のツリーと比べて著しく小さなツリーが売られていました。背の高いツリーは訪れる人々の目を落ち方から集め、人々に気高さを感じさせていました。大きなツリーは人々の目を近辺から集め、人々に生命力を感じさせていました。しかし小さなツリーは誰一人の目も集めることができずにいました。背の高いツリーは密かに希望を抱いていました。誰よりも美しく気品のように輝く姿になることを、誰よりも人々の目を奪い自分に注がれることを。大きなツリーは密かに希望を抱いていました。誰よりも力強く偉大なる守護樹のように勇ましい姿になることを、誰よりも人々の息を奪い自分も拝めることを。小さなツリーは密かに希望を抱いていました。自分も背の高いツリーのようになりたいと。しかしその希望はすぐにみすぼらしい自分の姿へと変わりました。自分も大きなツリーのようになりたいと。しかしその希望もすぐに哀れな自分の姿へと変わりました。小さなツリーは大きな希望を抱くことをやめてしまいました。それでも少しばかり華やかな希望を心の隅で願っていました。ツリーそれぞれがそれぞれの希望を抱き心を躍らせていた頃、けたたましい雑音により我に戻りました。その雑音の正体は大きなトラックでした。大きなトラックは背の高いツリーの前で止まりました。危うく小さなツリーは踏みつぶされそうになりました。それからも小さなツリーは何度も危ない目に遭いました。背の高いツリーがトラックとともにその場を去っていきました。小さなツリーは安堵しました。ついに希望への旅立ちが始まったと、ツリーたちの心は華々しい希望で高まり始めました。しばらくして再度ファンファーレ音楽団が現れ、今度は大きなツリーの前で行進を止めました。またしても小さなツリーは音楽団に踏みつぶされそうになりました。音楽団は大きなツリーを騎乗させその場を去っていきました。小さなツリーは危険から解放され一安心し、そして明るい希望で心を弾ませ続けました。それから一回り小さいファンファーレ音楽団が毎日何度も訪れ、その都度にツリーたちが希望に満ちた世界へと旅立っていきました。
小さな釣りはその都度危ない目に遭いました。しかし心を希望に満ちた世界へと思い巡らせることをやめることはありませんでした。町の繁華街ではあの背の高いツリーが光輝を放ち、高邁な存在感を落ち方人まで届かせていました。背の高いツリーの姿は密かに希望を抱いていた通りの姿へとなっていました。時色、深花田色、狩りやすい色、水色、さまざまな色の宝石を身のあらゆる場所へ飾り、その宝石の流星から垣間見られる月白色の帯をまとい、その頂点には黄金の十字架のティアラが象徴的に点在していました。その繁華街にひときわ大きな店がありました。その中を覗いてみると、あの大きなツリーが戦国の将軍のように威厳を放ちながら腰を据えていました。大きなツリーには人の顔の倍はある大きな光の玉が赤、青、黄色と数十個が枝から下がっていました。しかしどの枝もその重さに負けることはなく、凛として立ち往生をしているかのようでした。大きなツリーの頂点には素晴らしく一条の光を放ち、強烈な印象を与える先の尖った十字架がそびえ立っていました。時は流れ、あのツリーを売る店からはすべてのツリーが旅立っていました。しかし一つだけ小さなツリーが残っていました。小さなツリーは次は自分の番であると心を躍らせました。しかし誰一人として小さなツリーに関心を持つ人はいませんでした。日は過ぎ去って行き、初見雪が降りました。雪の到来により町の雰囲気は一層増しました。しかしそれとは相反して、小さなツリーの希望は徐々に減っていきました。日が西夜に近づいて行き、町の雰囲気も原様化していきました。しかし小さなツリーの心は徐々に退潮していきました。聖夜の前日の夕方、一人の男が小さなツリーの前で足を止めました。小さなツリーが見上げると、そこには優しく微笑む男の顔がありました。すべての感覚がその男の微笑みに奪われました。時間にしたら数秒、しかし感覚では数分、その微笑みに見とられました。男の大きな手で持ち上げられ、温かい腕に抱えられ、その場をその男と旅立っていきました。四国の夜空の下、イルミネーションの光の中、男の歩調と合わせて心地の良い振動が伝わってきました。途中、小さなベルの首輪と小さなお星様の冠をつけてくれました。密かに抱いていた小さな希望が叶っていました。永遠にこの時間が続けばと小さく願っていました。